これは1085億円でありますけれども、また保育所の整備のための安心子ども基金の拡充、これも968億円でございます。またさらに地方財政計画に子どもの現物サービスのための特別枠というのを設けまして、地方交付税に1000億円加算をいたしているところでございます。このような対応を講じまして、現金給付と、それから現物緊急地震速報です。強い揺れに警戒してください。の予算になっているところでございます。緊急地震速報です。強い揺れに警戒してください。緊急地震速報です。次の地域では強い揺れに警戒してください。宮城県、岩手県、福島県、秋田県、山形県です。いわゆる揺れが来るまでは大きな被害者が岩手県、宮城県、福島県です。海岸や川の河口付近には絶対に近づかないでください。次に津波警報が出ている沿岸です。北海道太平洋沿岸です。まだ揺れてんだけど今津波にか長津波警報が出ているのは北海道太平洋沿岸中部、青森県太平洋沿岸、茨城県、千葉県九十九里外房、伊豆諸島です。いずれも2メートルから1メートルの波が到達すると予想されています。いやいやいや、もう一度大津波警報の出ている沿岸をお伝えします。岩手県3メートル、宮城県6メートル、福島県3メートルです。大津波警報が出ている海岸や川の河口付近には絶対に近づかないでください。そして津波が観測されています。
失礼しました。津波の到達予想時刻と高さをお伝えしていきます。大津波警報が出ている岩手県はすでに到達と推測されています。予想される高さは3メートルとなっています。同じく大津波警報が出ている宮城県は午後3時予想高さは6メートルです。また福島県は午後3時10分予想高さは3メートルです。海岸や川の河口付近には絶対に近づかないでください。また海岸付近の方は早く安全な高いところに避難してください。次は津波警報です。津波警報が出ている千葉県九十九里外房は午後3時20分高さは2メートルの予想です。伊豆諸島は午後3時20分高さは1メートルの予想です。次は北海道太平洋沿岸中部午後3時30分予想高さは1メートル。青森県太平洋沿岸は午後3時30分予想高さ1メートルです。そして茨城県は午後3時30分予想高さ2メートル。